こんにちは、プラモ教師郎です。今回もよろしくお願いします。今回は発売されたばかりの長谷川24分の1、ケンメリ GTR のご紹介をしたいと思います。ケンメリ GTR は、青島、富士見の2社が販売していましたが、ここに来て長谷川さんの参入となります。青島と富士見では、スタイリングでは富士見の方に軍配が上がっていたようですね。参考ですが、こちらが富士見製のケンメリ GTR です。さあ、それではチェックしていきましょう。まずはボディからです。最新のキットだけに、スタイリングは文句なしですね。これは早く作りたくなります。オーバーフェンダーは別パーツ化されてるので、塗装も楽ですね。ラジエーター部品などがモールドされていて、グリルから見えるようになっています。前後エプロン、およびボンネットは別パーツとなっています。スリットは抜けてはいませんが、シャープな造形です。ウィンドウモールの四隅の分割も、きちんと再現しています。細かいですね。ちなみに、前後ガーニッシュのメッキ部分は別パーツ化されてるので、塗装しやすいと思いますよ。続いて、シャシーや、その他ボディ部品のランナーです。シャシーは、エンジンレスではありますが、見える範囲での再現があります。配管や、リブのモールドがあり、とても立体感があります。別パーツ化されてるエプロン類ですね。ボンネットです。インテリアや足回りのランナーです。リアシートの形状、とても質感豊かでいいですね。フロントサスやアンダーカバーなどです。メーターパネルです。この部分が別パーツ化されてるので、とても助かります。サスペンションパーツです。車高の高さを選べるようです。グリルは抜けていません。しかしメッシュなどに変えるのは簡単な構造ですね。リアガーニッシュとダッシュボードです。前後ガーニッシュが別だと塗装がほんと楽です。セミトレ式のリアサスとフロントガーニッシュです。特徴的なデュアルマフラー、太鼓部分は別パーツです。インテリアのランナーです。鉄板むき出しのフロアが入ってます。レース仕様のバリエーション展開を見据えてるのでしょうか？こちらも車高調整用の部品です。リア用ですね。ドア内張りです。アームレストやレギュレーターハンドルなどは別パーツなのでかなり再現度が高いです。トランスミッションやセンターコンソールです。内張りのアームレストやフェンダーミラーですね。ダックテール形状のリアスポイラーです。フェンダーミラーのミラー部分は別パーツ化されていますよ。フロントシートのランナーです。ご覧の通り形状はすこぶる良いです。インテリアがあまり見えないのが残念ですね。塗装で素材感をどうやって演出するかが鍵となりますね。オーバーフェンダーのランナーです。先ほども言いましたが、これが別パーツだと塗装が、特に研ぎ出しが楽なので助かります。ホイールのランナーとタイヤです。純正の4ケツ鉄チンホイールが付属します。
この後、渡辺ホイールを履いたカスタム仕様が出る可能性もあります。タイヤのトレッドパターンは今回もこのパターンです。 R32GTR もこのパターンで、いくらなんでもひどいと思いました。今回は年式的にも比較的マッチするので良いかと思います。メッキ部品のランナーです。先ほども言いましたが、前後ガーニッシュ部分のメッキ部分はボディとは別パーツ化されています。ヘッドライトには中心部にバルブのディテールがあります。フェンダーミラーの鏡面、エンブレムなどがメッキパーツで用意されています。アンダーゲートですが、そのまま使うには少々厚みがあります。薄く削って使うのも一つのプランだと思います。なおデカールも付属していますので、初心者でも安心です。そのうちエンブレムやワイパーなどをエッチングにした限定版が発売されそうな気配もありますが、ウィンドウなどのクリアーパーツのランナーです。歪みや傷もなく、非常に綺麗な成形です。欲を言えば、透過類などは青島キットのように色別に成形してもらえると、初心者でも組み立てやすいのかと思いました。デカールとメタルインレッドです。新旧両方のナンバープレートで製作できるようです。こんな心にくいおまけまでついてきます。日産監修のおかげでしょうか。テールランプに使うメタルインレッドです。4枚しか使わないので2枚は予備として使えますね。総評です。長谷川最新キットにふさわしい内容、ケンメリ GTR の決定版なのは間違いないでしょう。エンジンレスではありますが、十分な見応えのあるシャシーです。ノーマル車高の他にローダウン仕様も選べます。カスタム好きなモデラーにはありがたいですね。塗装のしやすさに配慮したパーツ分割です。研ぎ出し作業のあるカーモデルではとても大事なポイントだと思います。メッキパーツはアンダーゲート方式です。ゲートの跡はパーツの裏に来るのでほとんど目立ちません。内張り、ダッシュボードなど非常に高い再現度を誇るインテリア、特にシートの質感は素晴らしいですね。今後、カスタム仕様やディテールアクパーツの付属した限定版が発売される可能性が大いにあります。そっちを待つのも一つの案だと思います。以上、長谷川24分の1、ケンメリ GTR のキットレビューでした。コメントなどありましたらお気軽にお声かけください。チャンネル登録の方もよろしくお願いします。